なんだけど離れてるのさ。ロス五輪モエラー総兄弟 42.195km の青春をお送りします。2人は校内マラソンで1位2位に入り、長距離の魅力に取りつかれたという。中学に入ると兄弟揃って陸上部に入り、本格的に長距離に取り組み始めた。特に県内一周駅伝では大人顔負けの走りを見せ、薄木に双子の総兄弟ありと注目を集めた。昭和45年12月、2人は佐伯方南高校のエースとして全国高校駅伝に出場した。兄茂は一区を走り、終始先頭集団を引っ張る積極的なレース運びで3位に入った。また弟武は3区を走り、兄に劣らぬ快走を見せ、5人抜きを演じて見事区間賞を獲得した。東京上に入ります。2万5000のファンが大きな大きな拍手で待ち構えます。瀬古、そして総兄弟、3人が突破争いであります。11番が総茂、8番が総茂、11番が総武。向こう上面で瀬古がスパートであります。瀬古スパート、総兄弟が懸命につきます。総兄弟懸命についた。瀬古今1着でゴールイン。総武、総茂、総兄弟が2番ゴールイン。モスクワへの切符を見事に手にしました。ソビエト連邦のアフガニスタン侵攻でアメリカとソビエトの関係が悪化。55年4月、カーター大統領の強い呼びかけに対してアメリカオリンピック委員会はついにモスクワオリンピックボイコットを決定した。前代未聞のオリンピックボイコットから3年、総兄弟30歳は再びオリンピックを目指して走り始めました。ロサンゼルスオリンピックマラソン出場を実現させた旭化成陸上部の総茂、総武の双子のマラソンランナーのドキュメンタリー、いかがだったでしょうか。オリンピックの後、総兄弟は現役を引退。旭化成陸上部監督、マラソン解説者、日本マラソン界の指導者として活躍し、現在に至っています。私は何をしてたでしょうか。平凡だけど誰かを愛し
普通の暮らし知ってたでしょうか。僕自身は車の運転手として腕を競う最高の場であるというふうに自分は見てるんですね。I were meant for this. You know, sometimes we. You and I are stuck on this. I can't seem to live. Never let this go. さっきね、先生がおっしゃっていらっしゃいましたけど、こうなんていうんですか、生命の源みたいなもんじゃないですか、土とか植物ってね、そういうのとこうエネルギーをもらう、吸収するっていうのはいいんじゃないかな。ハートウルム
お疲れ様でした。お疲れ様でした。皆さんも綺麗でしたよ。